君ですか。どうも。お伏せを。ありがたや。こちらをどうぞ。よく来てくれました。おかげさまで見事な薩摩焼きが届きましたよ。あれを異国に売り込めば良い資金源となるでしょう。私の方では浮世絵とその原版を万博に出せないかと動いていたんですが、去る名画の原版をお持ちの方を見つけまして交渉したところ、貸してやってもいいが代わりに依頼したいことがあると。どうです、協力してくれませんか。持ち主は相当な富豪で、原版の他にも報酬を出してくれるそうですよ。ええ、きっと。絵師に彫り師、摺り師、一枚の浮世絵にはあまたの職人が磨き上げた技の粋が詰まっています。だから原版も添えて浮世絵の制作工程が分かるような展示にしたい。実現すれば異国の人々は驚嘆するでしょう。そうですよね。彼はちょうど江戸に滞在中です。このすぐ近くにいらっしゃいますから案内しましょう。行きましょうか。浮世絵は原版さえあれば安く大量に刷れる。だから庶民にも馴染み深い娯楽となったんです。今回お借りする原版は日の本中で人気を博す葛飾北斎のもの。持ち主もお気に入りのようですよ。着きました。誰を連れてくるかと思えば君だったか。幕府に手を貸すこともあるのだな。先に言っておくが、あの侍について話せることはもうないぞ。あれ以来関わりはないからな。俗なところもあるじゃないか。少し安心したぞ。この者とはお知り合いでしたか、ハリス公子。ならば話は早い。依頼は我らで引き受けますから、原版の件お願いしますね。うん、万博で評判になれば私としても鼻が高い。だが最近何者かがこれを盗もうとしているとの風聞がある。金も払わず手に入れようなど言語道断だろう。そんな輩に貴重な原版は待せん。そこで君たちの出番だ。泥棒退治でしたか。私としてもそのような盗っ人は捨ておけない。ぜひ協力させてください。なかなか物の価値がわかるじゃないか。安心して任せられそうだ。まず泥棒をおびき出してやってきたところを捕らえましょう。ですが公子に万一のことがあってはなりません。泥棒が現れたらハリス公子は安全な場所へ避難を。では早速準備しましょう。さすがは北斎、原版すら美しいですね。万博で釘付けになるお客の姿が目に浮かびますよ。ああ、
私の名声も上がるというものだ。手を貸すのはここまででいい。あとは私が済ませておこう。こっちです。出たぞ、盗っ人だ。さあ、ハリス公使の元へ。なんだお前ら。やっぱりこっちは罠か。まさか他にも仲間が。講師が心配です。急いで向かいましょう。悪いが、しくじった。原版を奪われてしまったよ。講師は私に任せて、君は残党を追ってください。邪魔せんだ。さあ、電柱を捕らえますよ。気になってきてしまった。お手柄だぞ、二人とも。君には奉行所まで来てもらいますが、その前に一つ聞きたい。この原版だけを執拗に狙ったのはなぜです？葛飾北斎の大胆な構図は浮世絵の神髄だ。その原版ともなれば高値で買おうという構図家もいる。ただの荒くれ者じゃなさそうですね。商いの経験が終わりで？ああ、前は商人をやっていた。今は落ちぶれてご覧の通りだよ。俺にはもう立場も金も何もない。奪ってでもこいつを手に入れてやり直したかったんだ。名品の噂を聞いてつい欲しくなるのは分かります。ですが、盗っ人に落ちるのはもったいない。開国により、今後もこの国の商いはさらに変化していくでしょう。世界中の国と貿易ができれば、日の本はずっと豊かになる。それには君たち商人の力が必要です。私は幕臣としてこの国の商いの土台を立て直す。約束します。ですから君も、真っ当な手段で出直してほしい。考えておく。あんたもせいぜい、口だけで終わらせないでくれよ。
これで一件落着だな。報酬は気持ち多めに出してやる。例の侍を探すのにでも使うといいだろう。